後にならないようにお気をつけください。さて皆さん、令和の時代がスタートしましたが、この令和と鞆の浦は深い関係があるんです。令和の言葉は奈良時代の歌人、歌を読む人、歌人、大友の人々の言葉の中から引用されています。この大友の人々が太宰府から奈良の都にその仕事を終えて帰る途中に立ち寄ったのがここ鞆の浦なんです。そして
した。